どうも西田渡です。本日なんですけれども、初心者用、単焦点よりズームレンズを変えというところで、皆様に、ね、お話してみようかなと思います。初心者の方、デジタル一眼レフカメラ、ミラーレス一眼レフカメラ買った際にいかがですか？レンズ選び迷いますよね。単焦点っていいんすか？ボケますよねみたいな、単焦点を使わないとうまくなんないんですかみたいなね。いや、ズームでいいです、大丈夫です。とりあえずこの、RF2400-5F4、 まあ2400の 4.5 倍ズーム一発買っとけば、まあとりあえず OK っていう、このぐらいで考えておいてください。そっちの方がコスパいいっすよね。まあ要は 24mm 28 35 50、まあ70 85 100 105、まあ何本も入ってるっていう。まあもちろん F4 なのでね、まあボケっていうところでは。でもこれ今14-35mmF4 で撮ってるんですよ。ボケって言いますけど、寄りますよね、ボケますよね、十分じゃないですかっていう話なので、まあもう今日は結論、初心者だったら、単焦点レンズなどはいらずズーム1本で OK ですっていうお話を今日はしていこうかなと思います。まあ昔の写真学校ですとね、まあ 50mm 単焦点一発撮りを使って、寄ったり引いたりすることによってこの背景整理などを勉強する。まあこれ非常に重要なんですよ。ただ大体の皆様ここにたどり着く前にギブアップしちゃうと思うんですよね。なのでだったらまずは楽しく記録できるっていうところと、あと昔なぜね単焦点レンズが主流というかね、初めて使うべきだったっていうのは、フィルム時代って要は ISO100、ISO400、1600 のフィルムっていうのもね、リバーサルを2段プッシュして、プッシュって言い方するんですけど、2段増刊して、1600にしてっていう、まあ今で言うと、今ってもう ISO102400 の世界ですよ。昔は ISO1600 って言った時点で、うわめっちゃ高感度っていう時代だったわけですよね。そう考えた時にはまあ必然的になるべく F2 とか、場合によっては F1.4 とかね、そういったレンズでなるべく明るく最低でも F4 ぐらいで撮りたいとかね、そんな感じでやらざるを得なかったんですよ。ゴールのね ISO 感度が1600とか400、場合によってはもう100で撮るっていうのはデフォルトの時代でしたからね。ましてはもう今はもう何度も言うように ISO 5万とか常用感度ね、まあ ISO 1万までだったら使えますよねとかっていう、 R5 ISO 1万までしか使えないからとかっていうね、そういった次元になってきていて、まあ僕のね、まあ、この長年やってると言いますか、おじさんカメラマンからするといやもう本当夢のような出来事が今目の前でカメラでは起こっているってことなので、まあそう考えた時に F4、 まあ F1.4、 F2 から4だと2段から3段から2段暗いレンズになるんですけども、先ほど言ったように昔は ISO1600 をゴールとしていた時に F1.4 とか F2.8 っていうところで開放で撮らざるを得なかったと、そういった背景もありまして必然的に、ね、明るいレンズが必要だったわけですよね。ですがもう今は何度も言うように、キャノンとかだと R6、R5、まあ、EOS-R、RP もそうですね、増面位相差 AF であります Dual Pixel CMOS AF1-2 っていうところ、要はCMOS センサーにダイレクトでオートフォーカスも測りますから、昔のような一眼レフとかね、フィルム時代みたいにミラーに当たって上に跳ね返って即去してたっていうことによって前ピン後ピンっていうことがね起こり得たんですが、今は F4 だろうが F2.8 のレンズだろうがね、昔一眼レフデジカメの時はクロス即去は、より精度の高いクロス即去は F2.8 から明るいレンズしかクロス即去が動かないとか、そういったこともあった関係もあって、まあ一斉的に明るいレンズ、単焦点だったり第三元ズームレンズっていうところがもうプロの中ではマストだったんですけども、何度も言うようにもう増面操作 AF になってから今のキャノンのレンズ開発見てても分かりますよね。例えば100-400 F5.68 とかね、なんかもう昔から考えると、いや映んない映んないと、 ISO100、ISO400 までで終わってた時代で考えると絶対に作れないレンズだったわけですよ。それが常用感度が102400で、まあ R6 とかだとまあ ISO5万、3万2000、ISO4万とか、まあ全然へこたれないよねってなると、必然的に F5.68 とかこういったレンズがね使うことが可能になっているっていうことで、まあ正直単焦点レンズっていうのはもう一個上のステージ、まずは素人さん初心者さんはズームレンズを使った上で24105がありますよね。だいたい僕もプロで活動していて、この24105で自身のね必要な焦点距離の7-8割はカバーできますね。なのでこの中からご自身が好きなねこう写真撮影をしている中で好きな距離が見つかってくるはずなんですよ。
もう本当にねちゃんと写真を撮ろうと思っている人だったら、で僕は時期に応じては28が好きだなとか35好きだなとか、ある時期からはやっぱ85だなポートレートを撮るのはとかね、そういった風にだんだんなってきて、やっぱ105ミリ以降のねもうちょっと圧縮させた人物をキュッと詰めてね、背景整理をよりして仕上げていくとか、そういったところにもステップアップしてくると、必然的にその時々のね単焦点レンズを用意したりはするようにはなります。まあもちろんね、まあやはりズームレンズよりかは圧倒的な上のね、描写性能っていうのはあるんですが、これを体感するにはストロボ撮影がめちゃくちゃ上手くなったり、そしてスキンレタッチとかね、ちゃんとローデータをちゃんと扱う技術があって初めて第三元ズームレンズと単焦点レンズの違いが分かるようになるわけですよ。まあ大体ざっくり言うと20万枚ぐらいローデータ触って初めて、第三元ズームレンズと単焦点レンズの違いが分かるかなっていう、このぐらいの数値化でいいかなと思ってます。なので初心者の方はね、まあ最初は確かにぼかしたいと思えばこれに2405にとりあえず RF の 50mmF1.8STM 安いし小さいからね、ここだけ買っとけばいいと思います。なので絶対に何だろう、クロートというか上手い人は単焦点を使ってるとかっていう風に思うかもしれないんですが、要は年輪ですよね。さっきも言ったやっぱローデータ20万枚ぐらいダーッとさばき始めると、あ、このシチュエーションだとやっぱ単玉の方が楽だなってなるんですよ。スキントーンのレタッチする上でなだらかな方がレタッチする上でもかけやすかったりとかね、そういった上で安牌のために単玉で行っとこうとか、でその撮影条件によっては時間もないしちょっと読めないことが多いなってなると、プロでもね絶対に第三元とか今だと RF の 28-70F にこの辺を使っていきますから、なのでねまずは皆様この、24-105mm これをとにかく胃の一番に買えばいいんだっていう風にシンプルに考えておいてください。これを買った上でこれを使い倒してください。ズームレンズをまずは初心者は使い倒す、ボケとかなんだってもうどうでもいいです。シャッタースピードさえ稼いで、まあシャッタースピードを稼いでしまえば必然的に F4 になっちゃいますから、このレンズね、 ISO はオート、シャッタースピードは室内200分の1、外では500分の1、以上1000分の1とかね、それをキープして TV モードでバンバン撮ります。とにかくねストロボ撮影とかはまだまだその先のステージだと思いますので、ズームレンズをねとにかく買ってその上で撮りまくる、これが重要ですね。シャッタースピードをとにかく上げて撮りまくる、でその上で自分がここいつも使ってるなっていう、今と EXIF の情報でだいたい撮影した時のねローデータにも書いてますよね、 50mm とか65とか70とか24とか、あーずっとここ使ってんだなって思うと、徐々にその単焦点の自分が使ってるレンジの部分の単焦点だけをまず買い揃えていくと、多分その時には自分自身がねなぜその焦点距離を使っているかっていうところの言語化もね徐々にがっつり撮ってればねでき始めると思うんですね。自分はこういう要件もあってこの、画角が好きなんだっていう、その上で単焦点レンズを使ってシンプルにそこをつけて撮影していくと、もうそこでね自分の作風というものが確立されてくると。例えば僕なんかは最近だと、この28ミリをねライカのこのねライカの28ミリのエルマリートをつけてるわけですよ、ライカ M11 にね。でなぜあえて今28ミリを僕はつけてるっていうのも、これもちゃんと言語化ができてまして、最近あの皆様にお届けしているオキピンパンフォーカスです。この F16 まで絞り込みます。そしてここ無限のところ F16 に合わせるとこっちが85センチから無限までピントが合うっていう、オキピンパンフォーカスをするために28ミリを買った。これが50ミリを買ってしまうとやはりね2メーターから無限までしか合わないとかになる。28ミリの広角を使うことによって、このワイドアングルを使うことによって手前から奥までピントが合いやすくなるんですよね、パンフォーカス。そしてある程度引きで撮っておくと、もうほとんど全面ピントが合うような効果が狙えたりするっていうところで、こうやって意図してねわざと広角をちゃんと使っていく、あのなんとなくではなく理由があって全部ね単焦点も使っていけるようになったりするので、それも一人にねもう僕自身もこうやってズームレンズでね多種多様な撮影を繰り返してきている中、このミリ数24ミリだったらこういうイメージ、35ミリだとこう、50ミリだとこうっていう風にもうある程度言語化ができてきたり、自分の血肉となってねその焦点距離が入っていくわけですよ。やっぱり50ミリだけ買ってずっとそれで撮っとくのも間違いはないんですけれども、ズームレンズで漠然と24、35、50、85、100この焦点距離をこの1本で体感しておくっていうこと自体がね僕の場合は重要だと思いますので、皆様の経験上でねこの辺をこういうものだこういうものだっていう風に自分の中で決め込めるようにね、まずは
やっぱコスパよく1本ドンといって R6 あたりと組み合わせて、そして万能に何でも撮影してみて、いろんな経験値を高めていった上でブラッシュアップされた自分の経験値を単焦点に置き換えていく、こんな感じで、ステップアップしてみてはいかがでしょうかというご提案です。チャンネル登録グッドボタンよろしくお願いいたします。それでは失礼いたします。西田あたるでした。